はい、どうも皆さん、お疲れ様です。グランツーリスモ7、今回もやっていきたいなと思います。今回の舞台はですね、レイクリーズ・ルイーズ・ショートトラックでジャパニーズ 4WD チャレンジ600ということで、新しく追加されましたレイク・ルイーズ。なかなかね、楽しいんですけども、今回はそのレースの模様をね、ご紹介していきたいなと思います。乗ってくる車は GR ヤリスの RZ ハイパフォーマンスモデルですね。実際に WRC とかでね、使われているようなマシンなんですけども、今回はこのね、ヤリスに乗ってレースしていきたいと思いますんで、今回結構短いでもいいかなと思うんですけど、全4周ですね、今回はヤリスで走った模様をお届けしたいと思います。見た目がね、ヤリスはね、めちゃめちゃかっこよくて、で、この時まだね、そんなにこのね、雪道のラリーに慣れてなくて、なかなか難しいところもあったんですけども、それでもやっぱりね、車の性能もピカイチなんで、本当に走っててめちゃめちゃ楽しいですね。こう雪道を走るっていうのがね、なかなかまた面白くて、めちゃめちゃ滑ってますけどね。今回ショートトラックなんで、結構短いレイアウトなんで、それでもね、雪道をこううまく走るっていうのはね、なかなか難しいので。で、これで1周ですね。だいたい1周が1分ぐらいだと思いますね。さあ、こちらが、一輪車試験ですね。実際にハンドコントローラーでドライビングしてるときの試験がこちらですね。これはなかなかです。ここジャンプするんですよね。で、ヤリスの性能が本当によくて、実際にこうやってドライビングしてても本当にそんなにね、困ることも少なく。一人称視点だとまたね、この 画面のというか、路面のキックだったりとか、雪道ならではのこのキックがね、伝わってくるかなと思いますね。結構ね、ハンドルがっつり切ると、結構ね、ミスしたんですけど、マシンが滑ります。この辺りが、ね、ラリーの醍醐味といいますか、どれだけ振り回すかだったりとか、そういうのもね、ちょっと考えなくちゃいけないんですけども。そうなんです。この辺り、まずちょっとこう、ラリーのこの雪道のね、挙動にまだ慣れてないところがあるんですよね。こちらがオンボードの映像ですね。結構オンボードだと画面の揺れがね、激しいのと、結構見づらいですね、前がね。試合にしましょうか。結構このヤリスはね、クラブマンカップチャレンジでとかでも使ったりとかしているマシーンで、非常に走ってても、オフロード以外のコースでも結構性能的にはすごく高いんで、ね、結構頻繁に乗ってる率が高い、そんな車なんですけど、なかなかラリーに慣れてないんで大変ですね。ライセンスね、マスターのライセンスでもいい、この雪道を走るっていうライセンスのところもあるので、ちょっとそのあたりはね、なかなかライセンスオールゴールドを目指している方にとっては、このラリーっていうのはちょっと鬼門なんじゃないかなっていうふうに、ちょっと個人的には思うところもありますね。実際にラリー難しいですからね、車の挙動を、ね、いかにコントロールするかっていうのがすごく難しいので、そのあたりはね、すごくうまく走んなくちゃいけないところも多々あるので。これね、どれだけこう、確かにこう内側をいいもね、攻めれるかっていうのも結構大事で。関してで言うと、結構ちゃんと雪道のこの走り方をね、覚えなくちゃいけないので、すごくね、スリリングで楽しいコース。ロングトラックもね、なかなか面白いです。ショートトラックもね、やっぱりこうラリーのね、こういうショートトラックのラリーって結構あるので、そのあたりの楽しさが結構ありますね。というより、ヤリスがめちゃめちゃ映えますね。
はい、というわけで皆さんご視聴いただきましてありがとうございました。今回ちょっと短いんですけども、ヤリスでのレースの模様をちょっとね実況させていただきました。まあラリーはねちょっと練習してライセンスもオールゴールドに出して頑張っていこうかなと思うので楽しみにしておいてください。というわけで皆さんご視聴ありがとうございました。次回もお楽しみに。